母ちゃん母ちゃん大変、ちょっと来て、あ、ちょっと来て、あら、一体何があったんでしょう。何があったのか。おい、見つかっちゃ、見つかったよ、こんなものが。こんなものってね。何？ああ、母ちゃん、母ちゃん、母ちゃんの前に、ま、もう画面の皆さんにお見せしましょうか。これ、どん、こういうのです。久しぶりに J リーグの試合、名古屋の J の試合を見に行くことになりました。あら、あら、あ、本当に。しかも今回はね、あの木曜日、金曜日の仙台発がなくて、木曜日の、なので、だから、金曜日ね、名古屋着くから、金曜日の宿ね、一番安いのね、名古屋駅の近く、手配した。あ、取ったの？うん。すごい。すごいね。まあ、わざ始まるのはいつなの？始まるのは、だからこれがね、帰りがね、29か。土曜日。今か、じゃあ10月。10月の話ね。10月の話っすよ。なもんでね、まあそう、今度名古屋グランパスのホーム最終戦だから、今年の J1 の、まあそれでね行きますんでね、特にあの相手チーム FC 東京、あの松木玖生君っていうね、青森山田高校から新卒でスタメン出てる子がいるんですけど、あの子なんかにもちょっとまたね、それで、あと、FC 東京といえばね、コハロンさん、僕、実は、ツイッターの DM 出しました。コラボしてくださいって。もう、そんな、まあ、あの、コハロンさんとね、IRV のコラボ実現なるかと、そう、トヨタで。そうなんですか。いや、あの、コハロンさんの、その、スタッフの方にはね、国立競技場でお会いしてましたし。そうなの？うん。ですからね、ほんと、久しぶりの J1 なんで、まあ盛岡ゼブラもね、10月9日の七ヶ浜で最終戦ですから。あ、そうだね、もうそれで終わるんだね。そうだよね、東北社会人ももう10月9日で終わる。って言ったら、まあそっか、10月8日、母ちゃん空いてます？いや、でもね、10月8日はね、母ちゃんをね、やっぱりプロスポーツのはしご連れて行きたいと思ってる。その時になってみないとね、彼らは分からないんだろうね。ああ、そうですね。ね、いや、だからもう大丈夫。まあそういう体調管理はね、しっかりしてくださいよ。ね、まあもちろんマスクはね、すると思うんであれですけども。まあ俺はゼブラマスクがあるから、ね、あれですけど。なんかね、まあというわけでね。はい、というわけでどうしたの？まあ10月の29日。はい。来月ね。来月の、ね、来月は10月29日。お天気良ければいいですけど。そうですね。うん、まあ僕のことですからって、うん、ね。まあトヨタスタジアム、うん、名古屋グランパス対 FC 東京。うんうん、ぜひともね、うん、私に久しぶりに会いに来ていただければ。まあ7月以来ですもんね、名古屋は。あ、そうなの？そうな、あ、厳密に言えば7月か6月以来ですもんね。うん、あと FC 東京さんは春に会ってるし。うん、うん、そうなんだ。なんでね、まあそれ以来となりますけども、うんうん、まあ今年の秋最後、もう J1 最後の方で、もうここでお会いするっていうのも、うんうん、花を咲かせたい。そうですね。うん、どちらにしてもやだね。どっちにしてもなんとか花咲かせたいと思いますけども、うん、ぜひとも、うん、まあ、私に会いに来てください。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。うん、はい、それでは。はい、では。